この警察官はユニークな方法で犯人たちを逮捕します。彼は盗難車を止めるためにストップスティックを設置し、タイヤ4つをパンクさせましたが、容疑者たちは逃走を続けました。しかし近くの公園で盗難車を発見し、彼らが森の中にいると確信して、その瞬間、隠していた奥の手を使いますが、Don't make us release our canine! 自分が犬になることにしました。そして、Over here. Hands behind your back. You're under arrest.